同時に入ってるか。同時に入ってきましたね、多分。やった。前方に敵だ。あ、ビリ。投入。敵発見。ビリ SR ね。田辺 AR だって。田辺 AR。SR 移動したね、もう。いいですね、もう。このうちにさっき一人おったんで。田辺屋行ったって。マジですって。集めてる。敵を全滅させた。作戦は成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。音楽ない方がいいっすかね。撃たれるときは音楽あった方がいいですけど、撃たれんならナイス。そうっすね。あとお父さんも勝ちますね。もう2寄りだよ。うちいないからとりあえずはまだいいっすよ。地方落ちたって。柱に SR。ナイスナイス。あと一人。どうぞお詰めくださいな。わったって。手榴弾を使うぞ。青部屋、青部屋。全滅させた。どこへ。作戦は成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。僕いました。このさらに裏です。右側から。違うから。ないね。感度がやっぱおかしい。敵だ。行った方がいい。これいったね。ナイス。あ、もうそいつだけだ。あとはこの人。センター、どっち行った？わからん。おお、おった。ダクトの中おった。ダクトの中で頑張れ。びっくりした。爆弾が設置された。
作戦は失敗だ。本部に帰還せよ。手榴弾投擲。まだだな。あと2人。あと1人。でけでけでけ敵を全滅させた。あ、またあいつか。あいつはもうギリギリ作戦は成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。よいしょ。いいだろ。SR3 DM にナイス。 SR いた。いい SR ですよ。よし、爆弾。橋 SR。マジおるね。いますね。手榴弾投擲。あれここは当然したからセンター SR。投入。この字にゲームがおる。SR3 台。ええ。前方に敵だ。入ってる入ってるああ、入ってる入ってる。ああ、みんな入ってる。なんか、設置場所鉄砲誰だよキラカス SR。あれこれか鉄砲の角かどっちか。角だね。鉄砲おるで多分。おるおるおる SR 下におる。ここにもおる。入った入った入った。あと一人。させた。おお。作戦は成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。SR がいいね。2寄りだね、2寄り。いや、2寄り。こういったね、めっちゃ詰めたね。プラワシ変わるわ。ロジ一人。前方に手榴弾。リロード。分隊長がやられた。最優先を設定。了解。了解。手
手榴弾投擲。最初点。青部屋。四方落ちとるやん。あ、裏。裏と2から爪。爆弾が設置された。青見てないですって。青できたな。全滅させた。作戦は成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。了解。手榴弾投擲。SR と PM1、SR2 と PM1。黒式は青部屋。手榴弾投擲。こう置いてっちゃあかんよ。作戦は失敗だ。本部に帰還せよ。大優先を設定。あるやつ。入って。いけるな、入って。敵だ。敵手榴。手榴弾投擲。前方に手榴弾中だ。設置された。入ってる。一番入ってる。階段。びっくりしました。全滅させた。あ、ごめんなさい。作戦は成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。2つ。大優先を設定。PM2 おる。最初点。最初点。
成功だ。最後に本部やっと一緒ですな、これ。はい。